はい、グリーン横からのアプローチです。で、まず、ライとしてはもうラフの逆目ですごく嫌です。そしてボールの、ポジションから、エッジまでが3ヤードで、エッジからピンまでカップまでが4ヤード計7ヤードの、状況です。で、この場合、ご自身で持っている、クラブの中で一番ロフトの、寝てるクラブで、私のは62度が一番寝てるんで62度使います。で、もし、58とか56の3度だったらできるだけ開いた方が、こういう状況は本当はいいです。で、まず、この状況の時に、クラブをこう長く持つと、いろんなこう弊害が出てきます。やっぱ当たりづらいっていうのもありますし、あと飛びすぎてしまう、思ったよりもっていうことがあるんで、クラブを、できるだけこう短く持っちゃいます。短く持って飛ばさないようにして、当てられる確率を高くする、大きなミスを避けるということですね。そして、フェースを僕はこの状況でも62度でもちょっとやっぱ開いちゃいます。少しで開いた状態にして、打ち方としては極力、コック、こういう時によくこうロブっぽくポンって打つ人いるんですけど、まあ、プロとかだったらもちろん構わないんですが、その状況、ロブショットっぽく打つとどうしても、リスクがやっぱり大きいです。でましてやこういう短い距離でストロークが大きくなると、自分が、実際の距離と自分の大きいストロークとの差が激しければ激しいほど緩みや力みっていうのが生じてしまうんで、こういう時は、あんまりこう大きくストロークをせずに極力ノーコック気味でちっちゃくストロークしてもらいたいなと。でスタンスの幅も別にこう広げる必要もなく、まあ通常のアプローチとほとんど変わんないかなっていう、まあ、それよりちょっと広げてもいいかなって感じですね。そして短く持ってボールのポジションも真ん中からちょっと、まあ、左目でもいいかなって感じです。そして少し、手元もハンドレートよりは少し、シャフト1本分ぐらいハンドファーストにしていただく。であとはノーコック気味に、イメージとしてはクラブヘッドをそのまんまターゲットの方にこう低く出していくような雰囲気にしていきます。そうするとスピンがかかりやすくなっていって、思ったよりも球も抜けずに出ていってくれるかなと。実際やってみます。っていう感じで打つと、すごく、まあ、一番簡単には打てるかなというふうに思います。この逆目、どうしてもねボールに直接入れていったりとかする方もいらっしゃると思うんですけど、直接入れていくと、トップしてまたグリーンの奥にこぼれてしまったりだとか、まあ、いろんなことが起きると思いますので、こういう逆目はですね、フェースを開いてノーコック気味にそのまんまクラブヘッドを、ターゲット方向に向かって出していくようなイメージで、まあ運ぶような感じとかボールを乗せてるような感じとか、そういうイメージで打たれると非常にこうミスが少なくなるかなと思いますので、ぜひ試してみてください。